はい、今回はですね、筋肉マンですね。テーマは死です。まあ後でも触れるんですが、筋肉マンもパーフェクトオリジン編以降、死が重くなっている流れなのかなと思うんですが、今後ね、さらに死んでしまう超人はいるのでしょうか。まずはこちらからいきましょう。はい、まあ筋肉マンのね、超人はね、死んでしまった後超人墓場に送られるんですが、まあそこでね、強制労働を行って、まあ、モルティエデピレーという禁断の石臼からね、生成される生命の玉を4つ揃えると生き返ることができたんですよね。そのためウルフマンなどのように複数回死亡した超人も存在します。しかしですね、悪魔将軍によって超人墓場の機能は停止し、モルティエデピレーもオメガの、ね、民に譲渡されていることから、まあ、王位争奪編までのようにね、超人墓場を経由して超人が生き返るっていうことは不可能になったかなと思われます。まあサイコマンもいないんで、再びね、禁断の石臼をね、作るっていうこともちょっと難しいかもしれないですね。ザマンがどれぐらいの技術力があるかってちょっと分かんないんですが、でこのように考えると、まあオリジン編以降でね、死亡した超人っていうのはもう生き返らないとも考えられるんですが、この辺はまあどうなることなんでしょうかね。で次に、オリジン編以降にね、味方あるいは共闘した超人の中でね、死亡したメンバーをちょっとね、紹介していきましょう。まあ今回紹介しないんですが、いわゆる敵として登場したパーフェクト超人っていうのは厳しい掟のせいもあってですね、大量のメンバーが死んでいるんですよね。まずは悪魔超人なんですが、7人の悪魔超人では、ステカセキング、ミスターカーメン、アトランティス、ザ・マウンテン、そしてスプリングマンが、死亡しています。そして悪魔6騎士では、スニゲーター、プラネットマンが、死亡してるんですよね。なんていうか、その悪魔6騎士のこの2人って言い方悪いんだけど、その人気のない2人が間引かれちゃったっていう気がしなくもないんだけどね。で次に、正義超人ですが、いわゆる正義の5本槍のメンバーですね。ティーパックマン、カナディアンマン、ベンキマン、カレクックといったメンバーなんですが、これ死亡確定でいいんですかね。まあ、ティーパックマンは首チョンパされてるんでね、なんて筋肉マンの世界はそれでもなんか手術とかでね、生き返りそうな感もしなくもないんだけれども、なんでそのいきなりね、病院のベッドで戦況を見守る彼らがね、描かれる可能性もゼロではないってことですかね。はい、ちなみに超人様ではカナディアンマン生存扱いでしたけどね。はい。で、あと、まあ、知性チームではプリズマン、サタンクロス、そしてマンモスマンが死亡していますね。あと、これですよね。はい、ロビンマスクっていうことで、7人の悪魔超人編でね、バッファローマンが自身の超人パワーを分け与えることで、死亡した正義超人が復活していたんですが、それと同じような描写でマンモスマンがね、自分のパワーを託してロビンマスクがね、復活していたんで、まあ、ロビンマスクも死亡していた扱いということですかね。筋肉マンジャンプボリューム3では、最後のとこのコメントではね、もうはっきりと死亡っていう風に表記はされているんですよね。で、まあ、これらのメンバーの中ではやっぱりマンモスマンの死はショックが大きかったですね。対戦ではね、勝ってくれたんでよかったんですが、まあ、相手のコーカサスマンも、ね、いいキャラクターだったんで、それがちょっと救いだったかなとは思うんですけどね。で次にこちらなんですが、まあ、元々ね、筋肉マンは登場キャラクターがね、死亡するケース多かったんですが、超人墓場がね、機能しなくなったことにより、まあ、死っていうのが以前と比べて重いものになっているのかなとは思いますね。確かにね、そのね、超人墓場以外にもね、後でも触れるんですが、生き返る手段ってあるんですけどね。はい。で、ウォーズマンもね、この間オニキスマンと戦っていたんだけど、結構ギリギリだったんでね、そう、大丈夫とは思いながらもね、ちょっとドキドキしながらは読んでいましたね。でね、今まさにね、サンシャインの命が危機的な状況なんですが、サンシャイン死亡っていう展開はあるんでしょうかね。まあ、アシュラマン覚醒には避けられない道なのかもしれないんですが、まあ、対戦が決着した後、モデスティーズのメンバーがね、はぐれ悪魔超人コンビを
最上階に転送させるためサンシャインを助ける措置をしてくれるかもっていうのもあるんで、この辺なんとも言えないところはまだあるかなと思います。でまだ対戦していない筋肉マン、バッファローマン、ロビンマスクはまあ大丈夫そうかなと思うんですけれども、あのロビンマスクはちょっと怖いかもとは感じていますね。はい、あの根拠はないんでね、それ以上言うことはないんですけれども、でちなみにね、あのオメガケンタウリの6層核編が始まった時ですね、自分はザマンとジャスティスマンがね、あの死亡するかもとは考えていたんですが、どうやらねこの2人の死は今のところは回避されたと言っていいかもしれないですね。ただその超人との戦いの後に、まあそのね、あの自分たちのね、あの責任は全うしたっていう感じで消滅してしまわないかというのは心配はしているんですけれども、で次にこちらなんですが、はい、まあ、あの死んだ超人が生き返る展開はあるのかっていうことで、これはまあ否定はできないですよね。まあ、なんていうかの先生のさじ加減次第かなとは思うんですが、確かにその悪魔将軍はね、超人が生き返ることに対してはかなり否定的で、ストーリーもねあくまで個人的な印象なんですが、死んだものは生き返らないっていう流れになっているのかなっていう感じもするんですが、例えばね、その悪魔将軍は今の世代の超人に後を託して、まあ、自身も一線から退くスタンスをね今のところ取っているんで、まあ後に託された超人たちが確固たる意志でね死んだ超人を生き返らせるっていう選択をすればですね、まあ悪魔将軍を納得させる、そんな可能性はありますよね。はい、でまあ死んだ超人が復活する展開についてね、そうどれだけのねファンの方の支持があるかはちょっと気になるところではあります。まあ自分もそうなんですけど、これも結局の話ストーリーが盛り上がれば OK かなっていうところはあるんですけどね。はい、なんでそういう展開になれてなって、しかも、ね、悪魔将軍が登場すれば、まあ、将軍様はひょっとしたらね読者視点で発言するかもしれないですよね。とは言っても、そのね、ロビンがね、ネメシス戦で死亡したことが確定ならば、ほぼ確定かな、筋肉マンジャンプで死亡って言ってるくらいだから、そうすればね、まあ、オリジン編以降に復活した例がすでにあることにはなるんですけどね。ちなみに、ゼブラとかは、まあ、オリジン編前にフェイスフラッシュで復活しているっていう解釈でいいんでしょうかね。でなお復活方法としては今言ったフェイスフラッシュとかもあるんですが、んー、まあ、フェイスフラッシュはねこれもね根拠はないんだけど、使うこと自体可能性低いかなとは今んとこ思っています。まあ、このあたりはね、そのフェイスフラッシュじゃなくても天上界の神様たちの力でどうとでもなりそうかなとは思うんですが、またですね、アリステラたちがね恩返しとしてね、まあ、モルティエデプレイを使って超人たちを復活させる方法などもありえますよね。まあ、この展開はね、そのオメガの民にね見せ場も与えられるんでね、いいのかなとは、思いますけども、まあ一方でね、バベルの塔のね最上階での展開によってそのストーリーがまだまだ続いていくのであれば、死んだら終わりっていう緊張感はしばらく続くかもしれないですね。ということで今回この辺りで終わろうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。